いつも応援してくださってる皆さん、本当にありがとうございます。ありがとうございます。今日はですね、僕らからちょっと、大切な重要なお知らせが、ありまして、動画をアップさせていただきました。この度、僕たち5人はですね、本当にちょっと僕たち5人はニューシングルをリリースします。うわなんでお前まで思っとんやん。心配になってまったな。これは YouTuber さんの常套手段いろんな YouTuber さんがやってるよ。やってる、うん、深刻そうな顔してハッピーなお知らせをする。だってこれ吉原へのドッキリなのこれ。聞いてたわ、そういえば。聞いてた、知ってたでしょ。いや、すごい真面目に喋っても本当にかなということで、この度ですね、6月13日に僕ら5人でニューシングルをリリースします。イエーイ。6月13日が何の日かというとですね、今年予定している ZEP ツアーの、1公演目、はい、東京公演なんですけど、はい、その日から販売開始と、うん、こういうことになります。土、嬉しいですね。嬉しいね。確実にライブの武器が増えるからね。そういうことですよ、うん、どんな曲になるのか、あとみんな察してほしいよね。発売がするっていうことはっていうね、ね、そういうことです、うん、なぜ発売日を ZEP ツアーの日にしたのか、うん、来てほしいからね。ただその ZEP ツアーのライブがこの新曲も携えて、うん、ますます楽しみだ、ねえ、どんなライブのやつができるんじゃない。いやでもだからね、今いつも通りの盛り上げ、もう爆笑の誠爆笑だったから。バラの誠と、はい、やっぱしっとりクールな感じの誠と、まあ、そういうのもありますね、うん、いつものやっぱね、しっかりしたライブだったらここまでなんですけど、新曲っていうのがこれ加わることによって見たことないバクワラの誠が入ってる。結局バクワラのね、はい、俺そのプレッシャーには耐えられない。ただ何せよですよ、はい、この新曲はですね、はい、ZEP ツアーの中で、初披露という形に今のところはなりそうです、はい、うん、ということはですよ、僕らのこのニューシングルの曲を生で体感していただくにはZEP に来ていただくと、そうだ、これが一番でございます、はい、皆さんぜひ、6月7月に ZEP ツアーもやります。新曲もやります。はい、ぜひ楽しみにしていただいて会いに来てもらえると嬉しいです。よろしくお願いします。お願いします。お知らせでした。